こんにちは。こんにちは。こんにちは。第1部を担当しますミルカです。私たちは静岡県東部を中心に活動する結成16年目のアマチュアフォルクロールのグループです。インカ帝国の言葉の最後でいろいろな色が混ざり合ったという意味のグループ名の通り、年齢も職業もさまざまなメンバーですが、昨年のこの場でのアタルパさんの演奏の際に2曲ほど演奏させていただいたご縁で、今回このような機会をいただきました。洗練された演奏はこの後のアタルパさんにお任せして、第1部ではアンデス地方の歴史や文化などに潜りながら演奏させていただきたいと思います。私は MC を務めるモモリンです。どうぞ最後までお付き合いください。さて、1曲目にお届けした曲はご挨拶の意味も込め、フォルクロールの中で最も有名な曲であるエルコンドルパサ、コンドルは飛んでいくをお送りしました。フォルクローレという言葉は英語でフォークロア、日本語では民族と訳されますが、音楽ジャンルとしてはラテンアメリカ、主にアンデス地方の民族音楽を指す言葉として使われています。アンデス地方というとマチュピチュやナスカの地上絵などを思い浮かべる方が多いと思います。フォルクローレとはこの地域で日本でいう祭り林だったり民謡だったり、また演歌やポピュラー音楽などとして現在でも向こうの方々の暮らしに根付いている音楽です。民族音楽ということで、フォルクローレでは皆さんが普段見慣れない楽器を使って演奏をしますが、まずはいくつかの楽器を紹介したいと思います。ゴッティさんからお願いします。私が担当する楽器はこの太鼓です。ボンボと言います。どんな音がするかというと、これでボンボなんですけど、なんでボンボっていう由来か分かる人、はい、なんでしょう。ボンボンボンっていうからボンボです。正解、よくご存知でありがとうございます。和太鼓と違うのは木をくり抜いてないことと、木をくり抜いてないからこんだけ軽いです。それから、ここ跳ねてはいますけど、誰かみたいにじゃなくて、ここ毛がついてます。もともとなめさずに気がついたままの太鼓の皮でそれから素材はヤギや牛でできています。これがボンボです。裏も毛がついています。じゃあ以上ボンボでした。次、お願いします。こちらの楽器、2つ1組で売られていることが多いんですけれども、音を聞いてお分かりになるようにチャスチャスという音がするので、この楽器の名前はチャスチャスと言います。そして素材はヤギの爪でできています。アンデスの方々は、家畜としてヤギとかを飼っていて、皮はボンボに張り、爪はチャスチャスとして中身は食べて全てをきちんと使うという形になっています。無駄がない生活をしています。以上、チャスチャスです。次はノンさんの三方ニャ。はい。サンポーニャというこれ笛なんです。これでも。はい。一本が一つの音なんですね。笛っていうとこう抜けてる感じなんですけど、これ実は塞がってます。子供の頃コーラの瓶を吹いてポーって鳴らして遊んだことあるかもしれないですけど、原理はそれと一緒ですね。ちょっと風のような音がするサンポーニャでした。ケーナ、お願いします。皆さんフォルクローレというとまずこのケーナを思い浮かべるかと思います。このケーナ実は大変歴史の古い楽器で、紀元前900年頃に起こった茶瓶文化期の遺跡からも出土されています。当時のケーナは人や動物の骨あるいは土などで作られて儀式や祭礼で使われていたのではないかと考えられています。今のケーナは主に竹や木でできていて、
構造としたらただの筒に表に6つ裏に1つ穴を開けて吹き口をただ U の字あるいは V の字に削っただけの単純な風です。この構造は当時の出土品と全く変わらない構造です。でも今のケーナは現在ギターとか他の楽器と合奏したり西洋音階に合わせるためにさまざまな改造がされて新しい楽器とも言えます。この単純な楽器ですが哀愁を帯びた美しい音色と幅の広い豊かな表現力を持った楽器と言います。一言断っておきますが美しい音色と豊かな表現力というのは上手な人が吹いた場合で第1部を聞いて話が違うんじゃないかと思わないので一言断っておきます。そこら辺は第2部のアタールパさんでご確認ください。ケーラでした。ありがとうございました。ただいま弦楽器以外の楽器を紹介しましたが、インカ帝国時代までのアンデス地方には弦楽器はなく、笛や太鼓のみで演奏されていたようで、今でもアンデスの中の村々の祭りの演奏に当時の音楽の名残を感じることができます。さて、アンデス地方では今から700年ほど前に現在のペルーやボリビアを中心に広大な領土を持つインカ帝国が誕生し、高度な文明とアンデスの山から出された黄金など豊かな富とともに隆盛を極めました。しかしその豊かさが結果として後に西洋の侵略を招くことになってしまいました。1492年コロンブスの新大陸発見とそれに続くスペインやポルトガル等の西洋人によりその後50年も経たずにインカ帝国は征服され滅亡してしまったのです。新大陸の発見、征服、出会いなどさまざまな見方がありますが、少なくとも先住民の人々にとっては辛く悲しい歴史の1ページでありました。続いてお送りする曲は「できるな」という曲です。インカの末裔であるキュチャ族の言葉で人々の悲しみという意味です。
ペイン人たちは金銀などの富を得るために今年銀山をはじめとする鉱山での採掘現場で先住民の人々を強制的に働かせたため多くの人々の命が失われました。続いてはラ・マリポーサ蝶々という曲をお送りします。この曲はモレナーダという特徴的なリズムで演奏されます。今でこそお祭りの時に華やかな衣装で賑やかに演奏されますが、このリズムで使われる楽器にも辛い時代の名残を見ることができます。コッティさん、音をお願いします。これはモトラカという楽器ですが、鉱山の労働者が足かせをはめられていた時の鎖の音を模したと言われています。少し暗い話になってしまいましたが、曲は明るい曲で途中に手拍子、足踏みもあるので皆さんにもご協力いただいて楽しく演奏したいと思います。はい、このコンサートは、誰でも音楽を楽しんでやれるコンサートと聞いております。なので皆さんちょっとご協力をお願いしたいんですけど、次の曲はコンロスマーノスパンパンパンと手拍子してください。コンロスダコスコンコンコン、ちょっとやってみましょう。コンロスマーノスコンロスダコスコンコンコン、こんな感じで途中でできますのでよろしくお願いいたします。ここから元気よくいってきます。「
ありがとうございました。ラ・マリポーサ町長でした。それでは楽器紹介第2弾をお願いします。サピートさんからどうぞ。はい、サピートです。それでは私の方からですね、弦楽器を紹介させていただきたいと思いますけれども、まずこちら、チャランゴという楽器です。インカ帝国以前では弦楽器なかったということですが、スペイン人がですね、弦楽器を持ってきたということで、それをもとに先住民が、作った楽器でチャランゴという楽器です。今ではこういう木の楽器なんですが、当時は、このようなものを使ってこのチャランゴという楽器を作っていましたので、これ何だか分かりますか？毛が生えていますけれども、これ実は南米に住むアルマジロですね。その甲羅を使って、先住民が、スペイン人の弦楽器を真似て作ったのがルーツと言われております。今ではもうこういうアルマジロの形が非常に希少になっているんですけれども、例えばこちらはペルーのクスコの工房ですけれども、ちっちゃいギターみたいな形ですね。ボリビアの方の、こういった丸い感じのアルマジロのものを使って、これ木の彫刻が非常に工芸的にも優れていますけれども、こういうような形で民族楽器として進化をしております。音色もですね、このナイロンのコンドルを取っていく一番初めの音ですね。こういうようなものを使ったものからですね、鉄弦を使ったこんな感じですね。本当に田舎の素朴な音色みたいな感じもありますけど、非常に多様な発展をしている楽器です。以上、チャランゴの紹介でした。それでは最後に皆さん見たことない楽器がたくさんある中で唯一この楽器だけはね分かると思うんですけど、普通のクラシックギターです。日本では演歌とか歌謡曲、ポップスいろいろ使われますけれど、フォルクロールの中ではもちろん和音ですね、これも刻みますけどリズム、あとベース音ですね、こんな感じでベース音も担当したりします。クラシックギターでした。さて、スペインやポルトガルの植民地だった南米の国々は19世紀に次々に独立を果たしていくわけですが、20世紀に入るとアンデスの民族音楽は彼らにとってヨーロッパではない自分たちのルーツとして再評価されていきます。ペルーの作曲家ロブレスは1913年に作曲したオペラの中でアンデスの伝統的なメロディーを使いましたが、その時に使ったメロディーが最初に演奏した「コンドラ飛んでいく」の旋律でした。また第二次大戦後にはいわゆる私たちが今やっているようなグループでの演奏スタイルが確立し、主にヨーロッパを中心に活動したミュージシャンによってワールドミュージックとして広まっていきます。その代表的な曲が1970年にサイモンとガーファンクルがカバーした「コンドルは飛んでいく」でありました。こうして民族音楽の一つとしての地位を確立したフォルクローレは現在ではアンデス地域だけでなく世界中の人々に親しまれる音楽となっています。次にお送りする曲はボリビアの有名なグループロス・カルカスの「チケアコマルカ」という曲です。ロス・カルカスは日本でいうとサザンオールスターズのように約半世紀にわたって活躍しているグループです。先住民のアイマラ族の言葉でチケアコマルカと呼ばれるボリビアの首都ラパスを伝えた曲で、私の愛するチケアコマルカよ、決してお前忘れないと歌い上げるふるさとの賛歌です。前奏では弦楽器を使わない伝統的な演奏スタイルを取り入れていますので、そちらもご注目ください。はい、私たちはアマチュアグループとして活動しておりますけれども、先ほど最初にちょっとアナウンスがあったように、写真撮影とか SNS のアップとかはじゃんじゃん大歓迎ですので私たちは大丈夫です。第2部の赤羽さんはプロなので、そこはアナウンスに従ってください。私たちは全然 OK です。いいですよ。はいやいや地球のごまら
以上、フォルクローレについてラテンアメリカの歴史と合わせながらご紹介してまいりました。先住民の音楽やヨーロッパから持ち込まれた楽器などさまざまな要素が混ざっていたフォルクローレについてご理解いただけることと思います。ここでコーヒーブレイクとしましょう。コーヒーは出ませんがこの曲でお楽しみください。この曲はこのコンサートは気軽に誰でも音楽を楽しむと聞いております。なので皆さん手拍子も自由です。歌も自由です。踊りも自由です。なので気軽にも楽しんでリズムに乗ってください。その方が私たちも嬉しいし肩の力をみんなで楽しみましょう。「
は荻野目洋子さん、古くはザ・ピーナッツも歌っていたコーヒールンバです。原曲はベネズエラのコーヒー豆を弾きながらという曲で、ベネズエラの曲ですから、もちろん歌詞に出てくるアラブの偉いお坊さんというのも全く関係ありません。私は YouTube でしか聞いたことはありませんが、外国の曲のメロディーを解釈して日本語の歌詞をつけて親しまれた昭和からの名曲だよとメンバーのおじさま方が言っておりました。ところでアンデスというと日本とはあまり関係ないように思いますが、実は私たちの生活に結構関わりがあります。例えば皆さんがよく食べるトマトやトウモロコシ、そしてジャガイモも実はアンデス地方が原産の野菜なのです。アンデスではこのジャガイモを高地の気温の高低差を利用して夜イノスに置いておいて凍らせ、昼間に足で踏んづけて水分を絞り出す作業を何回か繰り返して干しじゃがいものチューニョという保存食にしています。調理をするときは水で戻して使うのですが、割と弾力のある不思議な食感の食べ物です。次の曲はこのチューニョを題材にした恋の歌です。去っていった恋人への思いを伝えながらチューニョの花の咲く心にまた会いましょうと願いますが、チューニョは干しじゃがいもですから花が咲くことはありません。もうあれなんですねということを歌った失恋の歌なのですが、ラテンらしく明るく色の良い曲となっております。ではお聴きください。チューニョの花の咲く頃に。
アンデス高原の風景を思わせるような曲をお送りします。高原のどこかでという曲です。この曲はアンデスに古くから伝わる伝承曲に日本人の女性が歌詞をつけたバージョンでお届けしたいと思います。日本語の歌詞なのでこちらもお楽しみください。遠くに見えているアルパカの群れ、シークの音が高原に響くという歌詞があります。シークというのは先ほどご紹介したサンポーニャの現地での呼び名ですが、本当にアンデス高原の風景が目に浮かぶような素敵な歌詞です。ありがとうございます。実はですね、今の歌詞を作っていただいた方、この中にいらっしゃいます。皆さん、もう一度
拍手をお願いいたします。いよいよ第1部最後の曲となりました。最後は衣装の話をしたいと思います。私たちが着ているのはポンチョです。アンデス地方の先住民の代表的な民族衣装であるポンチョは地域によりさまざまな種類がありますが、雨風や寒さに強い優れたものとして南米のカウボーイ、ガオチたちの作業着をはじめラテンアメリカの人々の生活に受け入れられました。今ではファッションとして女性は素敵にこなす姿も目にします。またもう一つの色鮮やかな民族衣装はボリビアのコデシ地方に伝わるもので、現地の祭りなどで着用されているものです。この祭りは隣り合う村同士が年に一度集まり喧嘩をする祭りとして知られています。祭りの起源は領地争いとも、また大地の神に捧げる儀式とも言われていますが、この喧嘩祭りが翌年の豊作をもたらすと信じられています。この祭りで踊られるティンクという踊りは勇壮なリズムと踊りで、現在ではボリビアの国内でも人気のリズムですが、最後の曲はこのティンクの曲を演奏したいと思います。曲名はサンシモンです。
楽器の紹介などとともに私たちの演奏をお届けしてまいりましたが、いかがだったでしょうか。ミルカミルカの演奏にお付き合いいただきありがとうございました。私たちは地元のグループですので、東部地域のいろいろなイベントなどで演奏する機会をいただいています。これからイベントなどで見かけたらぜひお声掛けください。第2部はアドルバさんの演奏です。グループによる雰囲気の違い等も楽しみながらぜひ最後までお付き合いください。以上、ミルカミルカでした。ありがとう。